第二次世界大戦真っ只中の1942年8月16日、アメリカ・サンフランシスコ。この日、軍用の飛行船が墜落するという大事故が発生しました。すぐに調査が始まったのですが、現場には大きな謎が残されていました。それは、飛行船に乗っていたはずの2人のパイロットが突然と姿を消していたということ。どうも皆さん、こんばんは。こんばんは。始まりました。今回ね、世界の事件をお届けする海外ミステリーファイルということなんですけども、はいはい、今回人間が突然と姿を消した謎の失踪事件を2つお届けしましょうというところですね。なるほど。1つ目がですね、1942年に起きた幽霊飛行船事件でございます。2つ目です、1965年に起きた打鐘事件についてお届け2本ということですね。ちょっとやっぱり幽霊飛行船食いついちゃいますよね。なんか珍しいよね。なんか幽霊船ってね、はいはいはい、なんか聞いたことあるじゃない、よくなんかね、物語とかでも出てくるし。幽霊飛行船はちょっと聞いたことないですね。ですよね、うん、でこの2つの事件なんですけど、失踪した理由もどうやって姿を消したのかも何もかもが謎のままである、うん、ということで今回の事件のポイントは謎すぎる失踪ということです。最初に紹介するのは、事件から80年以上経った今でも多くの謎が解明されておらず、さまざまな憶測を呼んでいる幽霊飛行船事件、うん、まずはこの事件の発端から見ていきましょう、はい、幽霊飛行船 L8。 第二次世界大戦真っ只中の1941年12月8日、この日日本海軍がハワイ巡守オアフ島真珠湾にあったアメリカ軍の太平洋艦隊と基地に対し奇襲攻撃を仕掛けました。いわゆる真珠湾攻撃です。この攻撃によりアメリカは船員と兵士2300人以上が死亡、さらには多くの戦艦や軍用機が破壊され、アメリカは多大な被害を受けました。次に日本軍が攻撃してくるのは西海岸なのではと警戒したアメリカ軍は、西海岸沿岸において監視を強化。そこで使用されることになったのが飛行船でした。飛行船は敵の来襲を警戒して見張る哨戒機に比べて低コストで運用でき、滞空時間も非常に長く、さらに空中でも静止ができるため哨戒任務には理想的とされていました。アメリカはすぐにタイヤ会社として有名なグッドイヤーが広告目的で運用していた商用飛行船を軍事用途向けに改造。そして1942年3月、多くの謎を残すことになる哨戒任務専用飛行船 L8 の運用が始まったのでした。なるほどね、はい、言われてみれば、うん、なんか飛行船ってね、こうふわーっとね、はいはいはい、まあ、停止してる空中で、うん、あるイメージもあるから、うん、やっぱり見張りには最適なんでしょうね。そうですね。で低コストっていうのもすごくわかる、なんかね、うんうんうん、あんまりかからないですね。そうね、うん、で L8 はですね、まあ、こう飛行船のタイプとしては機体の大半が浮上用のガス袋によって形成されておりまして、うん、流骨であったり支持構造を持たない軟式飛行船に分類すると、うん、だから僕はイメージで言うと大きな風船だけで飛んでるっていうようなね。なるほど、はい、そんなイメージなようです。で L8 は事件当日まで1000回以上の飛行実績があって、うん、基本的なメンテナンスと修理以外は必要なかったので優秀な飛行船として評価されていたというところだそうですね、うん。でもさ、冷静に考えて、うん、敵の戦闘機と接触してしまったらさ、はいはい、これひとたまりもないよね。そうね、うん、戦う、ね、飛行船じゃないということなんですが、うんうん、一応325ポンドの爆弾2発と30口径の機関銃弾薬300発を搭載していたようですね。一応武器は積んであったんですね、はい、戦えるようなものに改造していたと、うん、でL8 には2人の優秀なパイロットが乗り込みました、はい、その2人を紹介します。まず1人目がですね、アーネスト・ W ・コーディ中尉27歳であると、うん、1938年に海軍兵学校を卒業後、1941年12月に海軍飛行船のパイロットとして選ばれたと、うん、つまり1942年8月の事件当日は飛行船のパイロットとしてわずか9ヶ月の経験しかなかったというところだそうです、うん。だけどこのコーディ中尉ですね、1942年4月の東京を襲撃するドーリットル空襲において L8 を操縦して、まあ、高難度の、ね、難しい輸送任務をこなしておりまして、まあ、その操縦技術の高さは実証済みであった、うん、はいはい、で実際この彼の指揮官がですね、うん、
最も有能なパイロットの一人であり、最も有能な士官の一人であるとみなしていたそうです。そうなんですね、はい、そしてもう一人です。チャールズ・E・アダムス少尉、こちらは38歳、はい、飛行船のパイロットとして20年のキャリアを持つベテランであると。飛行船の爆発事故として有名な1937年のヒンデンブルク号事件で乗客を救出する活躍を見せて、ドイツ政府から勲章を授与されていたほどのベテランの方だったそうです。じゃああれですね、うん、2人ともめちゃくちゃ優秀な人たちで、そうそう、うん、まあ、操縦技術もそうですし、はい、多分人格者なんですもんね、うん、なんかそんな感じが漂いますね。でこの優秀な2人がなんでどのようにうん、失踪していったのかがちょっと気になります ね。それでは事件当日の流れ見ていきましょう。ちなみにアダムス少尉が L8 での対潜哨戒飛行の任務を受けたのは事件前日のことでした。途切れた無線。1942年8月16日の午前6時過ぎ、アメリカ海軍飛行船 L8 は敵国である日本軍の潜水艦を捜索するためにサンフランシスコ湾のトレジャーアイランドから離陸しました。この日は4時間ほどの哨戒任務を行い、午前10時から10時半の間に基地に戻る予定。天気は少し曇っていましたが、視界は良好で風も強くはありませんでした。 L8 に搭乗した2名のパイロット、コーディ中尉とアダムス少尉は出発後、海面にいる漁師たちに手を振るなどしていたそうです。任務開始からおよそ1時間半ほど経過した頃、2人は海面に青い油膜を発見。敵の潜水艦である可能性があるということを本部は無線通信で報告を受けています。周辺にいた漁船は敵の潜水艦がいることを知らせる発煙弾が L8 から投下されたのを確認していて、爆弾が投下される可能性があるため急いでその場から離れたそうです。しかし爆弾は投下されることはありませんでした。 L8 はその後ゆっくりと1時間以上その場を旋回し続けていたといいます。午前9時過ぎ、 L8 は機体を上昇させ基地に戻るためサンフランシスコの方に引き返します。しかしこの時を最後にコーディ中尉とアダムス少尉からの無線通信は途絶えてしまうのでした。なんかこう聞いてると特になんかこう失踪になんか紐づくようなこと起きてないですよね、うん、そうなんですね、全然なんか別におかしいとこないし、はい、見当たらないですね。でこの時ですね、近くにいた漁船に乗っていた船員が双眼鏡で L8 に乗っている2人の男を確認している、うん、確認してるんですけど、その動きが少し変だったようなんですね。で、L8 の奇妙な動きというところをちょっと紹介します、はい。船員が双眼鏡で見守る中、飛行船は海上から90メートルほどの高さで旋回していた、うん、そして時にはね、10メートルまで降下しておりまして、うん、あたかも乗組員が何かを詳しく見ているかのように見えたというところだそうです、うん、で、その後は何事もなかったかのように基地の方向へ戻っていったと、うん。で7時42分に L8 から無線を受けていた本部は通信を試みたんですが成功しなかったと。だけどね、哨戒中、敵の襲撃に備えてね、特定の区域を警戒することを哨戒中というんですけど、この哨戒中に飛行船が連絡を断つことは珍しいことではなかったので、まあ、問題視しなかったというところだそうです、うん、そして8時50分になっても L8 が応答しなかったため、2機の水上飛行機が飛行船の捜索のために出動します。消えた乗組員。無線通信が途絶えて1時間以上経過したことに不安視した飛行隊本部が2機の水上飛行機を発進させ L8 の捜索に乗り出しました。そして午前10時50分ごろ、サンフランシスコ湾と太平洋を結ぶゴールデンゲートブリッジの上空、高度およそ750メートルを漂っている L8 を発見。すると午前11時過ぎ、突如として降下を開始。午前11時15分ごろ、サンフランシスコのオーシャンビーチの海岸に接近すると、なんと水面上15メートルの高さで前進していき、崖に激突しました。その衝撃で積まれていた爆弾の一つが外れると、機体が軽くなった L8 は再び上昇を開始。その後サンフランシスコ内陸部へ飛行を続けますが、徐々にガスが抜けていった機体は V 字型に折れ曲がり、高度を下げていきました。11時30分ごろ、多くのヤジ馬が見守る中、L8 はサンフランシスコ郊外のデイリーシティの数軒の家の屋根を直撃。ついにその動きを止めたのでした。現場に駆けつけた警察や軍関係者がすぐに乗組員2人を救助するためにゴンドラに近づいたのですが、コーディ中尉とアダムス少尉の姿はどこにも見当たらなかったのでした。
どのタイミングで2人いなくなったんやろな。そうだね。なんか、はい、まあ、唯一考えられるのって、うん、あ、やべえっつって異常に気づいて、あ、これもう墜落するみたいな、うん、なんかガンガン感じになったのか、なんかこう脱出、はいはいはい、こう2人で、うん、ね、こうなんかつけてさ、パラシュートとかわかんないですけど、うん、脱出したのとかは考えられますけどね。そうですね、うん、だからやっぱり事件の最大の謎がそこなんですよね、うん、で警察がすぐにこの事件の手がかり探すんですけど、ゴンドラの中というのがとても奇妙だったそうです。で飛行船に残された謎ということでちょっと紹介しますね。ゴンドラ内はもぬけの殻で、2人の行方の手がかりとなるものが何もなかった、うん、搭載されていたパラシュート3つ、あと救命ボートも未使用のまま。未使用なんや。はい、で無線機も壊れていなかったそうなんですよ。でエンジンや制御装置も問題はなく、4時間分の燃料も残っていたと。で船体自体にもね、事故にあったような損傷はなかったというところだそうです。であとですね、機密文書が入ったブリーフケースなども見つかっておりまして、まあ、つまり飛行船は2人がいなくなる以外は何の問題もなかったということですね。じゃああれですね、敵になんかは情報を持ってかれるとか、うん、わかんないですけど、はいはいはい、なんかそういうこともなく、なくもう2人がいなくなったこと以外はまんま普通なんや。そうそう、うん、何なんだろうなと思いますよね、はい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 、で事件後にこの2名の消息を追って大規模な捜索調査を行われたんですが、うん、まあ、一向に手がかりはつかめず、うん、事件から1年が経過した時点でコーディ中尉とアダムス少尉は、まあ、法的にですね、死亡が宣告されることとなったそうです、はい、で海軍による捜索も打ち切りとなりまして、この謎が解明されることはなくなってしまったと、はい、でここでですね、巷でささやかれている2人が失踪した理由、それの憶測ね、いくつかあるのでちょっと紹介しましょう、はい、まず1つ目です。日本の潜水艦に捕らえられたんじゃないかと。なるほどね、まあ、敵国というね立場でもありますから、はいはいはい、何か、まあ、まあ考えられるよね。でもだとしたらよ、はい、どうやって飛行船から降りたのよって話じゃない。パラシュートもそのまんまで。そうなんだよね、捕らえられたにしても、うん、そこの部分っていうのがクリアにならないとおかしいよね、どう考えてもね。そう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 。でもう一つの説です、はい、スパイとして日本軍に合流したんじゃないかという説でございます、ね、あ、なるほどね、合流パターンね。はい。でもだとしたらよ、機密文書のあのブリーフケースよ、入ってあったやつ、そのまんまやからそれ持ってくでしょ。絶対そのままにしておいちゃいけないものですからね、これはね。どっちかがめちゃくちゃ記憶力が良くてさ、情報を頭に入れてたっていうことは考えられるけどね、うん、俺はしっかり覚えてるから、覚えてるからっつってね、かな、うん、怪しまれないように失踪っていう形にしたいから、そのまんま残して情報を頭に立ち込んで合流したっていうパターンは泣きしまらず、まあ、いろんなね説が唱えられる中でまだあります、うん、軍からの脱走を試みたという説もあるそうです、まあ、戦ってる最中だから、まあ、軍の規律みたいなものがしんどくて逃げたかったんじゃないかと、2人で、うん、ベテランと若手でみたいな。いやいや、だって功績考えたらなくない、賞もらってますからね。いや、そうですよ、優秀やから、生きがいも感じてるやろうし、うん、だとしたら反戦でとかさ、うん、なるほどね、うん、そのとかは考えられるけど、ね、そうそう、思想の問題は考えられるけどね。はい、他にもあります。何らかの危険を感じて意図的に飛び降りたんじゃないかという説でございます、うん、だとしたらパラシュートなんよね。なぜ使わないんだと。そうそうそう、うん、これもそう考えてみると意味がないからパラシュート残ってるのが下せないと、うん、であとですよ、不慮の事故や揉め事などの結果転落したんじゃないかという説ですね。これが一番考えられるんじゃない。なるほどね。確かにこの限られた空間の中で2人でね、2人でいるわけじゃない、うん、ね、なんかいざこざがあったんじゃない。なんだおかしいじゃないかとか、まあ、こっちから入ってくんなって言うだろうとかね、しょうもない理由かもしれないけどね。意外とそういう些細なことで喧嘩になるから、ね、そうで、お前何なんだよって言って、手出したなお前みたいな、いや、いいじゃないですか、うわーってやってて、うわーっていうパターンかな、わかんないけど、まあ考えられるじゃない。そうだね、うん、まあまあなんとなく、まあ今いろいろ挙げましたけど、はい、まあこんな説もありますというのが最後、うん、宇宙人に誘拐された説まで出てるぐらいわけわかんないんですよ。いやでもね、これ宇宙人に誘拐されて荒唐無稽な話だけど、はい、まあ、結局ね、今のね、うん、この時代になってね、うん、UFO はありますみたいなね、そうです、話もなってきてるから、わかんない、これも泣きにしもあらずじゃない、結局。
で、まあ、いずれも決定的な証拠がないということで、事件から80年以上経過する2023年現在でもこの未解明の謎をめぐった議論は尽きないというところだ、うん、なるほどね、不思議なことありますなんだろうねとか本当に思うけど、うん、でもやっぱり俺今まで上がった中だったら揉め事なんかな、揉め事な気するけど ね、 そうね、閉める音がうるさいとか、うん、パンって ドアの分かんないけどある ね、 それね、ベテランの方が若手の方をちょっと叱ったのが原因とかね、うん、ちょっと分かんないですけど、お前の方が非常食ちょっとだけ多く食ったなとかね。いや食べてないですよ僕は。いや食っただろ、見てたんだ俺。いやいや、なんで食うんだお前、俺が食うっつったじゃねえかお前。2人でいるんですからこの空間ではみたいなスイッチ入ったところあったかもしれないですよね、かもしれない、考えたらね、うん、続いてでございます、はい、スウェーデンで唯一の集団失踪事件として今でも未解決である打傷事件というのは、ここから違う事件です。ご紹介します、はい、この事件は同日にですね、何の手がかりもなく4人の青年が失踪するというスウェーデンで唯一の集団失踪事件として50年以上経った今でも未解決の事件です、はい、それでは一つの町で同じ日に失踪したこの事件、一体4人の青年の身に何が起きたのでしょうか。打傷事件。1965年7月29日スウェーデン南部に位置するヨーテボリという港町の造船所で働くヤン・オロフ・ダショー21歳、ゲイ・カールソン21歳、ケル・オーケ・ヨハンソン16歳の3人が悪天候の中、ダショーの兄に借りた車でキャンプに向かったまま行方が分からなくなるという事件が起きました。彼らは飲酒運転や無免許運転などの犯罪歴がありましたが、真面目に仕事をし家族や友人を大事にする青年たちだったといいます。また3人には失踪するほどの大きな悩みを抱えている様子はなく、カールソンには婚約者がいましたし、ヨハンソンに関しては16歳にして子供がいました。家族から通報を受けた警察は捜査を開始しますが、結局何の手がかりも得られず、3人はおろか彼らが乗っていた車さえも見つからないままでした。しかしこの日、姿を消したのは3人だけではありませんでした。ヒッチハイクの旅をしていたストックホルムの美術学生ヒュブナー・ルンドグビスト18歳もなんと同じ日に行方が分からなくなっていたのです。ヒュブナーはヨーテボリの南にあるトレコーブという町で夏の休暇を過ごしていましたが、退屈だったためこの日の朝にリューセヒールに行くと言い残して一人で出かけました。ヨーテボリはリューセヒールとトレコーブの中間地点にあたる場所。ヒュブナーは途中でヨーテボリに立ち寄り、家族に全て順調、心配しないでと書いたポストカードを送っているんですが、これ以降彼の消息は途絶えてしまうのでした。その後ですね、はい、失踪者目撃したという証言もいくつかありました、はい、ある船乗りがヒュブナーと会ったという証言があったり、ヨハンソンがアムステルダムで目撃されたいと、まあでも信憑性のある情報ではなくてですね、あくまで噂の息を出ないというところだそうですね。うん、まあまあまあ何かしらのね事件に関係してるんじゃないかなと思ったんですけど、うん、はい、今これ挙げられた2つだけでたまたま同じ日だったんでしょって思っちゃうけどね。まあ確かにそうなんですけどね、うんうんうん、実はこの日さらに4人の青年が失踪したヨーテボリで奇妙な事件が起きていたんですね、うん、4人が失踪した日の午後2時過ぎです。3人の男が金髪のカツラをかぶって女装して銀行を襲撃しました、うん、で従業員や客を銃で脅したんですが、そのうちの1人が勇敢にも応戦したと、で抵抗にあった犯人たちは川に飛び込んで逃走したということだそうです、うん、でなんと彼らはですね、変装の他に服の下にウェットスーツを着ていて、うん、襲撃後に泳いでボートに乗り込むという作戦だったようなんですが、まあ、結局は失敗し全員が逮捕されたというところだそうです。でもあれでしょ、その3人って失踪した青年と別でしょ、はい、うん、そうなんですけど、うん、このヨーテボリという町で起こったこの銀行強盗と4名の失踪がね同じ日であったから、これらは全て関係してるんじゃないかと様々な憶測がされるようになっていったんですよ、はあ、はい、まあ、ちょっと例えばなんですけど、はい、その憶測紹介しますね。ヒッチハイクをしていたヒュブナーが3人の車に乗って行動を共にしたんじゃないかという説であります、うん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 、あと犯行の準備を見られた銀行強盗の犯人たちが殺害したという説がある。で3人は銀行強盗の犯人たちの協力者だったんだけど失敗したために失踪したんじゃないかという説、うん、そしてもう一つ、3人と銀行強盗の犯人が結託してヒュブナーを殺害したんじゃないかという説があったりします、うんうんうん、
だけど今挙げたどれも信憑性はなくてですね、うん、事件から50年以上経過した今でも彼らの行方、事件との関連性を知る人は誰もいないというところだそうですね。なんかこの2本目のこのね脱走事件に関しては、はい、なんか日本でいうところの神隠しみたいなさ、うん、なんか神がかったものとかさ、異世界に行っちゃったみたいな感じの匂いもするよね。だって何も出てきてないもん。そうだね、情報が、情報プラス痕跡も、痕跡もないし、で車ごとでしょ。そうです、ね、車ごとなんですもん。これは非常に不思議ですよね、うん、なんで車が見つからないんだろう。だから海とか湖に沈んじゃってるってパターンはあるけど、そしたらね50年あったら見つかるはずやしなとか。そうだ、うん、捜査もたくさんしているはずだから、何かしらの証拠のちょっとした手がかりは必ずあるはずだけど、そうそうそう、でも出てこないんでしょ。そうだからさまざまな憶測も流れるっていうところなんでしょうね。あのハーメルの笛吹きじゃないけど、懐かしいです、若者を、はい、で特に男性を連れていく何か、うん、だからこれスウェーデンでしたっけ、これがスウェーデン、ね、スウェーデンの方でしょ、はい、だセイレーンとかさ、男を惑わす海外のそういう妖怪的なものの方に僕はどうしても行っちゃいますよね。うん、だから車ごと巻き込まれたのも、もしかしたらね、そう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 、もう車ごと引っ張られてしまったのかなとか、なんかいろいろね、うん、想像は膨らむような事件でございますけど、はい、そんな事件でございました、はい、ということで今回は人間が忽然と姿を消した謎の失踪事件、幽霊飛行船事件、そして座礁事件の2つをお届けしました。以上、海外ミステリーファイルでした。ありがとうございました。では続いての次の投稿会談、投稿会談です。これ怖いよね、めっちゃ怖いじゃん。いいですね、いいですね、面白いな、やっぱ面白いな、良きですねマジ不思議プレゼンツ、怪談に夢を、その手で掴み取れ。いや、新しい企画思いついちゃったんですよね。怪奇園を復活させようと思ってたんですよ。ただ今回のイベントはもう今までの従来のものではなくて、圧倒的にみんなにスポットライトが当たる企画にしたいんですよね。怪談によって人生が180度変わる、なんかこの奇跡に近いこの体験をですね、皆さんにもぜひ味わってほしいなと思ってます。この大会の中で新しくみんなにすごいねって言われる話きっと出てくると思うんで、それにすごく僕は期待しています。投稿会談で人生を変えろ、賞金総額186万円、詳しくは URL から。一番怖かった、マジで。あれやばいよね。やばい。